Bonjour à tous! Bienvenue à la cafette! Ensemble en français présente à la cafette にようこそ。フランス、フランス語が大好きなあなたに旬な情報をお届けする番組です。メインパーソナリティのやすこです。こんにちは。今日も楽しくお話をさせていただきます。さて、2月は第2回アンサンブル 100% 選手権、大変盛り上がりましたね。こちらで本日は特別にお願いをしまして、1年半以上部門で5位に入賞されました孝太郎さんをゲストとしてお呼びいたしております。こんにちは孝太郎さん。こんにちは孝太郎です。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。さて早速ですけれども孝太郎さん、ちょっと自己紹介をしていただけますでしょうか。はい、孝太郎です。現在45歳です。社会人23年目ということで、現在はですね、滋賀県の草津市にあります某電機メーカーに勤めておりまして、まあ、その、営業部門の方で仕事をしております。ちなみに出身は千葉県でして、会社入ってから、まあちこちいろいろ転々としてまして、九州に行ったり東京に行ったり奈良に行ったり草津に行ったりと、なかなか落ち着いてないんですけど、まあそんな感じでフラフラをしながら23年目の仕事をしている今日この頃ですと感じでよろしいでしょうか。はい、はい、なるほどなるほど。ではそんな孝太郎さん、何かご趣味などないですか。はい、まあフランス語で、今は楽しく勉強したりとかっていうことで、まあ、フランス語も趣味なんですけど、フランス語とか語学の勉強する前はすごく音楽が、大好きでして、で特に90年代ぐらいからですね、流行り出したメロコアっていう、メロディックハードコアっていうですね、パンクの、まあ、一つのジャンルなんですけど、それがすごく大好きで、それの、まあ好きなのか高じてというか、自分でもバンドをやってまして、はい。で、まあ、自分で曲を作ったり詞を書いたりとかですね、まあ、そういうようなバンド活動をかなり、まあ熱心にやっていた時期もありました。まあ今でもやってるんですけど、まあ、その音楽が大好きだったということもあって、実は4年間ぐらいですね、ローカルのコミュニティ FM 局っていうところで毎週30分の音楽番組を作ったりとかですね、ラジオ局でですね、まあ、そんなようなこともやったりとか、まあとにかく音楽がすごく好きだったので、そんな活動をしてました。はい、なるほど。音楽にラジオに、なんか私とちょっと似てると思いますか。そうですねちょっと音楽のジャンルは安子先生とはだいぶ、そんな違うかもしれませんけど、音楽はそうですね、似てるとこありますよね。はい、ぜひラジオね、私もちょっとこれね、ずっとアラキャフェットさせていただいてますけども、はい、ぜひ先輩、アドバイスなどございましたら、はい、いつでもください。はい、はい、はい、こちらこそよろしくお願いします。はい。はい、音楽で作詞作曲もされてたって、そうすごいですね。3つぐらい今、そんなに頻繁にやってるわけじゃないんですけど、3つぐらいバンドをやってるんですけど、そのうちの1つが自分で曲を作って、自分で歌詞を書いて、で、恥ずかしいから歌詞は全部英語で書くんです。かっこいい。恥ずかしいんですよ。日本語で、書いて、そのメッセージを届けたいとかそういう感じではないので、歌詞は書くんですけど、でも全部英語に訳しちゃって英語で歌ってます。まあ、そのうちフランス語で歌ってやろうかなみたいな。また一つ思ってたりもしますけど、その、自分で曲を作ってるバンドが一つと、あとは会社のメンバーと一緒にやっているバンドがあって、これは毎年夏に夏祭りがあって、でその夏祭りでステージがこうできて、で従業員バンドということでですね出てるんですけど、それから毎年1回、お祭りに合わせて活動してるっ
お祭りとか、あとはそうですね、会社のあの決起大会とかねあるんですけど、もうみんなで頑張るぞみたいな感じで、ホテルのあのでっかい宴会場に集まってみんなでねパーティーやるんですけど、そのパーティーの出し物ってやったりしたりことですね。ぜひあの小太郎さん、次日本でサロンドってオフラインするときにはぜひ演奏してくださいよそうですね、はい、フランス語の歌を練習してあのちょっと話それちゃうんですけど、フランス語の歌もそのお祭りとかで歌ったことがあって、でもその時はアンサンブルで、うん、あのレッスンを始める前ぐらいのタイミングで、全然フランス語全然喋れなくて、オーシャンゼリゼをね歌ったんですけど、難しいですよねあれ、うん、難しかったというか、もうとにかくだから耳で聞こえたのをカタカナにして、うん、何の意味か全然わかんないで歌ってましたね。はい、私も昔オーシャンゼリゼをなんかレッスンで使おうかなと思って聞いた時に、うん、あの歌詞が音楽の音符に対してすごく多くて、ああそうですね、ものすごく難しかった記憶があるんですよ難しくないですかあの曲。あのちょっとだからね、あの1番と2番とかでまたその歌い場所がちょっと変わったりとかね、そんなんありますけど、はい、でも あと、はい、小太郎さんのバンドはそのバンド名とかですか。あ、バンド名ね、ありますあります、あの、まあ、ちゃんとしたバンド名ついてるのはその自分で曲作ってるバンドだけなんですけど、うん、あのバッドスタイルっていうね、あのバンド名がありまして、悪なんですかいや、悪じゃないんですよ、悪じゃないんです、あの、なんでしょう、そのメロディックハードコアとかっていうのは、うん、どっちかっていうと、まあ僕らにも若い世代の子たちがやってるので、でそのバッドスタイルっていうバンドを始めたのは10年ぐらい前なんですけど、その時もほとんど20代の子たちがね、まあ、20代前半とか10代後半とか、そういう子たちに混じって30代の僕たちがやっていたんで、で、そんなね、いい年したおっさんが、なんかこう若い子たちに混じってやってるんで、まあなんかそう、まあ格好悪いみたいなね、そういうのをこう、取って、バッドスタイルっていうのが、まあ、うちのメンバーがつけたんですけど。なんかいいじゃないですか、私すごく素敵だと思いますよ、なんか若い方に混じって一緒でみたいなそうだから本当だからね、もう僕たちなんかもう中年ですけど、まだまだまだです、でフィールドでやってる子たちはね本当に若いばっかりなんで、でも行くとたまにライブハウス行ったりしますけど、行くとものすごい元気をもらってくるんでね、楽しいです、はい、でもやはりなんかこう、私は音楽を一応まあクラシックをしていたんですけれども、曲を作るとかって音楽理論とかそういうのは全然されずにも自分でもう作られてるんですか。そうですね、だから全然その音楽理論とか全然知らないんで、ギター、まあ、僕ギター弾くんで、ギターってコードあるじゃないですか、うん、コードで曲を作っちゃうんですね、コード進行、そのなんだろう、まあ、特にパンク系の曲って、まあ、コードをジャーンって鳴らしたりとか、まあ、ミュートしてそのパワーコードみたいなって言うんですけど、ちょっとこう低音源だけで弾くみたいなね、そういうことをやるんですけど、そのコード進行でまず曲を作って、うん、で、まあ、曲の構成っていうんですかね、で A メロ B メロとサビみたいな感じで作って、間奏のパート作って、ね、そういう、こう全体の曲の構成を作って、でそこに、メロディーを乗せてって、で最後に歌詞乗せるんです。なるほど、曲を作ってからそれに歌詞を乗せる。そうですね、なんか僕はそんな感じで曲を作ってます。すごいですね、うん、私の音楽やってますけど作曲はできないので、すごく尊敬します。すごいですね。いやそんな、何でしょう、なんかね、そんな別に難しい作業ではないんですけど、いやいやまた、うん、いやいやいや
いやでも、うん、ゼロからやっぱり何かを作るっていうことはすごいことだと思うので、うん、やっぱクラシックやってるとどうしても譜面を追いかけてしまうんですよ。それを思うとやっぱりこうなんか自分で作ってっていうのは、うん、なんかすごい尊敬しますね。音楽が好きっていう感じですね、本当に。そうですね、なんか譜面って読めないんですよ僕。うん、よくそういうのも聞きますもん、本当に。なんか違うんですよ、なんか音楽でクラシックってこう理論がとかっていうのじゃなくて、音楽が好きだから作るっていうそのシンプルさがすごいいいなと思います。僕がその好きなバンドとかってほとんど楽譜とかないんで、うん、よくロックバンドとか、まあ、ヘビーメタルのバンドとかね、そういう日本だったら X ジャパンとか、うんうん、そういうバンドってそのバンドの各パートのスコア楽譜が出てるんですね、うん、でそういうのがこう売ってるんですけど、僕が好んで聞くメロディックパンクとかのバンドないんで、だからひたすら曲を聴いて自分でコードを取って、うん、もうそう本当こういう感じで聴いて、うん、コード進行をもう耳で拾って、で自分でギター弾いて音拾ってって、そういうことを繰り返して、で耳コピーっていうんですけど、うん、で耳コピーをして、それでそのバンドの曲をね、まあ、真似して弾くっていうとこから最初はずっとそんなことをやってましたけど、でそのうち自分で曲を作りたいなと思い出してきて、でまあ自分なりにこうコードを作って考えて、メロディー乗せてっていう、そんな感じですね、はい、すごいですね。なんかジャズマンとかもやっぱり譜面がなくてコード進行の上でっていう風なんですけど、やっぱなんかクラシックから見ると、わーすごいと思いますね。なんでこんなに曲になってるんだとか、何回繰り返すのとか言っても適当とかで、なんかサインとかするんですよね、うん、なんかこうやったら最初だよとか、うん、なんか何回もやったりとかで、コードに最後戻ったって、いつみたいな。いやなるほどなるほど。まあ、X ジャパンとおっしゃいましたけど、私も X ジャパンちょっと昔ちょっと聞いていて、それこそピアノで弾いたことがありますね。ああ、そうですね。だから、うん、ね、いいですよね。X もね、うん、ピアノも入った綺麗な曲もあるし。うん、なんか以前こうトシさんと町屋先生がこう X の話をしてましたね。うん。彼らすごい音楽好きなので、彼らのラジオ面白いですよ。ぜひトシさんと町屋先生版も聞いてみてください。ええ。さてさて、もうね、趣味の話でも楽しくなってしまうんですけれども、音楽の他に語学ですとか、はい、他に何かご趣味ですとか好きなこととかありますか？他は、まあ、学生時代にテニスをしてたんで、まあ、最近あんまりテニスをすることは多くないんですけど、まあ、最近はですね、まあ、皆さんご存知通りですね、日本人の錦織圭選手が大活躍していて、テニスってあんまりテレビで放映されることがなかったんですけど、もう錦織圭の大活躍とともにですね、もうすごいテニスの試合がテレビでもオンエアされるようになってきていて、最近は錦織圭が出る試合になると、もう必ずね、どっかの曲が、特に NHK なんかがね、オンエアするんで、もうよく錦織の試合を見て、一人で部屋の中で、よーってやってます。それは楽しいですね。だから、うん、いつかね、全仏オープンっていう、テニスの、メジャーな四大大会の一つの全仏オープンがパリで、ローラン・ギャロスであるので、それはぜひ、ね、一度見に行きたいな、と思ってますけど、はい。いつか行けたらいいなと思ってます。エッフェル塔の、ちょうど今エッフェル塔がここにあるんですが、ローラン・ギャロスの前になると、このエッフェル塔のこの辺りに大きなテニスボールが吊るされててね、この辺に。でローラン・ギャロスので入ってるんですよ、ね、うんうん、ちなみにこういうネタがいっぱい出てきますね。これがローラン・ギャロスボールが、そうそう、これがこのエッフェル塔のこの辺りに、うんうんうん、吊るされてましてね。
ちょうど去年フランス行った時がロランガルスの前ぐらいだったんで、エッフェル塔見たらそれがあって、おー、こんなになってるんだと思ってちょっと感動したっていう、はい、話しとれてすみません。なかなかフランスも憎いですよね、そのエッフェル塔にいろんなデコって。そうですね、ですね。あれもエッフェル塔はやっぱりもうなんか大活躍ですよね。うん、やっぱり、うん、パリのチャームポイントですよね。ですね、本当に、うん、なるほどなるほど。さて、音楽が大好き、テニスが大好きな孝太郎さんですけれども、なぜフランス語を勉強されるというきっかけを教えていただいてもいいでしょうか。はい、まあ、なんでかっていうと、ちょうど5年ぐらい前なんですけど、フランスに3ヶ月間、まあ、出張に行くという機会がありまして、でその時リヨンに3ヶ月滞在したんですけど、まあ、僕にとってはその時初めての海外出張だったんですね。で初めての海外出張で3ヶ月リヨンにいて、で、まあ、最初はね、海外出張って初めてだったし、ドキドキしてたんですけど、こうリヨンに行ったらですね、なんかこう街の雰囲気はいいし、食べ物は美味しいし、何でしょう、もうずっとここにいたいなみたいな、そんな感じになってしまって、で、まあ、リヨンの、まあ、その時は全然残念ながらフランス語は、全然喋れなくて、ボンジュールとかね、アドゥマーンとか、まあ、そんな感じの本当にちょっとした挨拶程度の言葉しか喋れなかったんですけど、でもなんかそのやっぱりフランスでこう生活をしてみて、うん、なんかフランスの文化いいなとか、建物とかもすごいこう、まあ、中世の趣があったりとかね、なんかそういうのが今でも残ってる。で、それが、その建物を活用して今でもみんなが住んでてって、なんか日本とは全然違う、その、建物のあり方だったりとかね、なんかそういうのとかもすごく魅力的だったりとか、まあそういういろんなことが自分にとっては結構カルチャーショックもあったり、で、楽しく、もうすごい楽しかったんで、で、まあその中でフランス人の友達とかもできたりして、あとは、リヨンにいたんですけど、週末になると、毎回ってほどでもないんですけど、ね、パリに、うん、TGV に乗りまして、パリにね、一人で遊びに行くんですよ。で、土日とパリで過ごすっていうのが5回ぐらいあったんだけど、で、まあさっきも出てきたこの、エッフェル塔がですね、まあ、なんか、エッフェル塔ってすごい綺麗じゃないですか。形は日本の東京タワーとね、そんな変わらないんでしょうけど、何にも、その周りにないところに、こう、エッフェル塔がスーッと立ってるのが、ものすごく綺麗で、もう、この、エッフェル塔にやられたっていうかですね。恋しちゃったんですね。恋しちゃった。で、エッフェル塔登ってたり、こう、外から見てるときに、あ、また、絶対戻ってこよう、みたいな、そんなことを思って、で、日本に帰ってきて、まあ、また行きたいなとかってね、思ってて、まあ、そんな、のがきっかけといったらきっかけなんでしょうかね。それでも、まあ、フランス語、まあ、またフランスで仕事できたらいいなって。でも、その時、フランス語全然喋れなかったですし、やっぱり、コミュニケーションを通じてフランス語を喋れるようになって、で、仕事としてちゃんと行けたらいいなっていう、そんなことを思って、で、まあ、勉強しようというふうに思ったのがきっかけですね。ちょっとすみません、長くなりましたけど。いえ、とても面白い話で。なるほど、はい、フランスにもともと来る前に準備したというよりか、来た後でフランス語を勉強したくなったという形ですね。そうですね。なんか来る前って、本当なんかね、もともと全然違う仕事をしてたんですけど、その、フランスでプロジェクトがあるっていうから、ちょっとやってくれみたいな感じの話。
よ。別にフランス語が喋れるからとかじゃなくて、まあ、その仕事の中身で、日本でやってた仕事をフランスでも展開できないかっていうことで、それで、行ったんですね。全くフランス語喋れなくて、一応参考書みたいなのを持ってったんですけど、で、せっかくフランス行くから、フランス語を勉強したいなとか思って、参考書とか単語帳とか、なんかいろいろ本を買って持ってったんですけど、結局いるときは全く全然勉強もせず、もうどちらかというともう街中をフラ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 こう歩き回って、それがね、それがあったからこそ日本に帰ってきてやろうって思ったのかもしれないですけどね。またリオも綺麗な街ですからね。そうですね。まあ安子先生もね、リオにずっと住まれてたんで、はい、もうなんでしょう、ビューリオンのあたりのね、旧市街のあたりとかも多いし、フルビエールの丘から、こう、パッとね、眺める、リヨンの街並みも、すごく、こう、綺麗ですしね。まあ、あと、ローヌとソーヌのね、あたりとかも、まあ、すごく綺麗なので、はい。いや、お話を聞いてて、なんか、本当にフランスが好きなんだな、ということをすごく感じます。はい。なんかもうなんかね、機会があればぜひまたフランス行きたいなと思ってるんですけど、多分機会があればって言ってるとないので、まあ、機会を作るためにフランス語を勉強してまた行ってやろうというのが、まあ、この後の話になるかもしれませんけど、モチベーションの一つだったりもしますんで、はい、なるほど。そうですね、もっと実はお話をしたいんですけれども、はい、今日はこれまでということで、はい、ぜひ来週もお話をさせていただいてもよろしいでしょうか。はい、わかりました。ぜひよろしくお願いします。ではよろしくお願いいたします。今日は孝太郎さん、はい、ありがとうございました。はい、ありがとうございました。アラキャペットではあなたの感想ご質問いつもお待ちしております。radio@ensemblefr.com radio@ensemblefr.com こちらまでぜひお便りをお送りください。あなたの質問、疑問、安子がお答えさせていただきます。アラキャペットを運営しているオンラインフランス語学校オンソンブロンフォンセでは、フランス語を自宅で1回1500円からプロの講師に学べる学校です。あなたのペースに合わせて行われるマンツーマンによるレッスンです。無料体験レッスンも随時行っております。フランスで叶えるあなたの夢、応援します。それでは、アビアント!オーバー!